zito koto sereno minaniu te amen siu Jesus Kristo no megumi kami no ai sereno majiware ga minasan to tomoni yono misa no ikko wa Nagoya kara no shinya-san enokido kasoku de hari no tensareta taikotai enokido ide siro santo enokido usasano amini tomo misa o sasa. Minasan sinsi na matsuriyo iwa umai ni watas tatsi no okas tatsu miyo mito matsuyo. Uji kudakareta kokoro iya stame ni tsukawa sareta shuyo aware mi tamae. Tsumibito maneku tame ni korareta. Kristo aware mi tamae. Tsitsino migino zan ni ate watas tatsi no tame ni torinaste kudasaru. Shuyo aware mi tamae. Zenno no kami ga watas tatsi yo aware mi tsumi o yurusi eien no inochi ni michibite kudasai masu yoni. Amen. Tenno ito takaki tokoro ni wa kami ni eiko. Sini wa zenno hito ni eiwa are. Ware ra shu o home, shu o tatae. Shu o ogami, shu o agami. Shu no oinaru eiko no yue ni kansia state matsuru. Kami naru shiu, ten no o, zen no no chichi naru kami yo. Shiu naru o mitori go, Jesus Christo yo. Kami naru shiu, kami no kohitsuji, chichi no miko yo. Yo no tsumi yo no sokita mo shiu yo, ware ra o aware mi tamae. Yo no tsumi yo no sokita mo shiu yo, ware ra no negai yo kikire tamae. Chichi no migi ni sasita mo shiu yo, ware ra o aware mi tamae. Sino mi sei nari, sino mi o nari, sino mi ito takasi Jesus Christo io. Sere to tomo ni, cicinaru kami no eko no uchi ni. Amen. Inorimasu yo. Zen no eien no kami yo, on hitori go wa ito donarare, kyo sinde ni sasagirarimasta. Watasu tachi mo sere no hikari ni stagai. Tsumi no yami o shite, mizukara o anata ni sasageru koto ga dekimasu youni. Seire no majiware no naka de anata to tomo ni yuyu ni iki, sihai shite orareru onko watasu tachi no shiu, Jesus Christo niyotte. Amen. Malaki no yogen. Bangu no shiu wa iwareru. Miyo. Watashi wa sisya o okuru. Kare wa waga mae ni michi o sonaeru. Anata tachi ga taibou shite iru shiu wa totsujo sono seijo ni korareru. Anata tachi ga yorokubi to shite iru keiyaku no sisya. Miyo, kare ga kuru. Daga kare no kuru hi ni dare ga mi o sasae uru ka? Kare no arawareru toki, dare ga tae uru ka? Kare wa seiren suru mono no hi, arau mono no aku no yoda. Kare wa seiren suru mono, gin wo kiyomeru mono toshite zashi, lebi no kora wo kiyome. Gin ya gin no yo ni karera no kegare yo nozoku. Karera ga shu ni sasage mono wo tadasuku sasagiru mono to naru tame ni aru. Sono toki Yuda to Erusaremu no sasage mono wa toi mukashi no hibi ni sugisata nengetsu ni so deatta yo ni shiu ni tote konomasi mono tonaru. Kami no kotoba. Hey, no, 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 no,
te o saberu kami, kami wa eko no. その後、主に捧げるため、エルサレムに連れて行った。 それは主の律法に初めて生まれる男子は皆主のために聖別されると書いてあるからである。 また、主の律法に言われている通りに、山端と糸地がいた。家端のひな2羽を生贄として捧げるためであった。その時、 エルサレムにシメオンという人がいた。この人は正しい人で信仰が厚く、イスラエルの慰められるのを待ち望み、聖霊が彼にとどまっていた。そして主が使わすメシアに会うまでは決して死なない。この次を聖霊から受けていた。シメオンが霊に導かれて神殿の境内に入ってきた時、 両親は幼子のために立法の規定通りに生贄を捧げようとして、イエスを連れてきた。シメオンは幼子を腕に抱き、髪を叩いていった。主よ、今こそあなたはお言葉通り、このしもべをを安らかにさらせてくださいます。私はこの目であなたの救いを見たからです。これは万民のために整えてくださった救いで、異邦人を照らす啓示の光、 あなたの民イスラエルの誉れです。父と母は幼子についてこの世に言われたことに驚いていた。シメオンは彼らを祝福し、母親のマリアに言った。ご覧なさい、この子はイスライルの多くの人を倒したり立ち上がらせたりするためにと定められ、また反対を受ける印として定められています。 あなたは自身も剣で心を刺し貫かれます。多くの人の心にある思いが現れされるためです。また、アシェル族のファンドエルの娘に、アナという女預言者がいた。非常に年を取っていて、若い時と過ぎてから7年間夫と共に暮らしたが、夫に死に別れ、84歳になっていた。 彼女は神殿を離れず、断食したり祈ったりして、夜も昼も神に伝えていたが、その時近づいてきて神を賛美し、イエルサレムの救いを待ち望んでいる人々、皆に幼子のことを話した。親子は主の律法に定められたことを皆終えたので、自分たちの町であるガリラヤのナザレに帰った。 幼子は、たくましく育ち、知恵に満ち、神の恵みに包まれていた。クリストニックさん、今日は2月2日に、この祝日のことは、主の奉献です。昔は1960年になってから、この主の奉献になりました。その前は、家族教会で、マリアの
清めの祝日でした。このイエス様の場面で私たちは去年見たことがありますね。毎年繰り返して今日の祝日でたくさんの教会のために、神の国のために働いている人々、修道士や司祭、この日はお祝いの日です。この私たちのミサで世界中の今感染されたそのシスターたち、ミサからも頼まれて、その何かその修道会で大変な状態になりました。そのお祈りもこのミサで一緒に捧げたいと思います。またこの私たち一人一人、イエス様の奉献、この神殿で彼のこの両親は持っていて、40日生まれてからその決められたことはきちんとしっかりこの両親は果たすことができて、イエス様の長男として神様に捧げるということは、このことを見て私たちも自分自身もこの神様に従うことはある程度この神様に捧げるものになりました。そして私場合は子供の時、私それ記憶が残っています。洗礼、幼児洗礼を受けなかったけれども、母はプロテスタントの信者になってからけれども、ある日は私まだその時多分5歳ぐらい、カトリック教会にも朝日中のミサも一緒にいたことを私記憶あります。その時もロサリオという本が小さいからその意味が分からなかったけれども、きちんとその記憶が残ります。だからプロテスタントの信者になってもカトリック教会にいた最初はカトリックの信者、母は多分分からない私として、でもそのなんか子供の頃から神様のこと、場所、いろいろそれは子供にとって残っていることは確かにあります。そして大人でからそれはどうなるか、どれどれ神様の道、自分の選び方、自分の道を自由に選択するけれども、私の場合は長男として神様に捧げ物になることはもちろん両親の意思ではなくて、自分の道、神様のその呼びかけ、押し出しもいろいろありますけれども、何よりも彼の私の両親に愛して感謝しながら、このミサもすでになくなったけれども感謝して、皆さんの一人一人の自分の家族、自分のその宗命召し出し、自分の信者であることを今日お祝いしながら、私たちはイエス様のように捧げ物になりますように、このミサを一緒に捧げますように。神よ、あなたは万物の作り主、ここに備えるパンはあなたからいただいたもの。大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物の作り主、神よ、あなたは万物の作り主、ここに備える葡萄酒はあなたからいただいたもの。大地の恵み、労働の実り、私たちの命の糧となるものです。神よ、あなたは万物の作り主、聖なる父よ、あなたは一人子が全ての人の救いのため、
けがれない子羊として捧げられるようお定めになりました。教会が喜びのうちに捧げるこの供え物を受け入れてください。私たちの主イエス・キリストによって、アーメン。主は皆さんと共に。心込めて神を仰ぎ、聖なる父、全能永遠の神、本校イエスの貢献を喜び祝い、心から感謝の祈りを捧げます。永遠の御言葉が人となって世に来られ、神の一人子が歴史の中にお生まれになりました。キリストは倒れていた世界を立ち上がらせて、すべてのものを新たにし、暗闇にさまよう民をあなたの共に呼び集められます。すべての天使と共に私たちも喜びの声を合わせ、あなたを称えて歌います。聖なるかな、聖なるかな、聖なるかな、万軍の神なる主、主の栄光は天地に満つ、天の糸高きところにふさんな。とむべきかな、主の名によりてきたるもの、天の糸高きところにふさんな。まことに尊くすべての聖聖の源である父よ、今聖霊によってこの供え物を尊いものにしてください。私たちのために主イエス・キリストの御体と御血になりますように。主イエスは進んで受難に向かう前にパンを取り、感謝を捧げ、割って弟子に与えて仰せになりました。みなこれを取って食べなさい、これはあなた方のために渡される私の体である。食事の終わりに同じように杯を取り、感謝を捧げ弟子に与えて仰せになりました。みなこれを受けて飲みなさい、これは私の血の杯、あなた方と多くの人のために流されて罪の許しとなる新しい永遠の契約の地である。これを私の記念として行いなさい。信仰の神秘、主の死を思い、価値を称えよ、主が来られるまで。私たちは今、主イエスの死と価値の記念を行い、ここであなたに奉仕できることを感謝し、命のパンと救いの杯を捧げます。キリストの御体と御血に共に預かる私たちが聖霊によって一つに結ばれますように。世界に広がるあなたの教会を思い起こす。私たちの教皇フランシスコ、私たちの司教トマサクイナ・スパイダーマンユとパロサカイ・トシヒロ、すべての教育者をはじめ、全教会を愛の完成に導いてください。この世からあなたのもとにお召しになった、エノキド・ヒデシロとエノキド・フサを心に留めてください。洗礼によって、キリストの死に結ばれたものが、その復活にも結ばれることができますように。また、復活の希望を持って眠りについた私たちの兄弟と全ての死者を心に留め、あなたの光の中に受け入れてください。なお私たちを憐れみ、神の母乙女マリア、主ヨセフとしと全ての時代の聖人と共に永遠の命に預からせてください。御子イエスキリストを通してあなたを褒めたたえることができますように。キリストによって、キリストと共に、キリストのうちに、聖霊の交わりの中で、全能の神、父であるあなたに、すべての生まれと栄光は悠々に至るまで。アーメン。天におられる私たちの父よ、皆が聖とされますように、御国が来ますように、御心が天に行われる通り、地にも行われますように。
私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪をお許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥らせず悪からお救いください。慈しみ深い父よ、すべての悪から私たちを救い、現代に平和をお与えください。あなたの憐れみに支えられ、罪から解放されて、すべての困難に打ち勝つことができますように。私たちの希望を救い主イエスクリストが来られるのを待ち望んでいます。国と力と栄光は限りなくあなたのもの。主イエスクリスト、あなたは人に仰せになりました。私は平和をあなた方に残す。私の平和をあなた方に与える。私たちの罪ではなく、教会の信仰を顧み、お言葉の通り、教会に平和と一致をお与えください。アーメン。主の岩がいつも皆さんと共に、互いに平和の挨拶を交わせますよ。主の平和。神の子羊、世の罪を除きたまう主よ、我らを憐れみにたまえ。神の子羊、世の罪を除きたまう主よ、我らを憐れみにたまえ。神の子羊、世の罪を除きたまう主よ、我らに平安を与えたまえ。神の子羊の食卓に招かれた者は幸い。主よ、あなたは神の子キリスト、永遠の命の糧。あなたを置いて誰のところに行きましょう。祈りますよ。希望する者の力である神よ、あなたはシミヨンの恵みを叶え、世を去る前に救い主を見る恵みをお与えになりました。
尊い遺跡に扱った私たちが主の来臨を待ち望み永遠の命に導かれますように私たちの主イエス・キリストによってアーメン。このキャンドルを見た通りこの祝日の伝統は皆さんは行列でとりとりキャンドルを持っていってミサに預かるということはその習慣がありました。私たちの祈りは今日のミサの一行でこのキャンドルを自分の信仰という意味で自分の家族また自分自身のことそして今日のミサの一行でエモヒドロゲのためまた亡くなればエモヒドロレシロ様とエモヒドロサ様のため感謝されたいろんな修了者そしたたちエモミサでもその祈りを頼まれてマリア様とレツキに行って祈ります。アベマリア恵みに満ちた方主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され具体内の本子イエスも祝福されています。神の母聖マリア私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アーメン。皆さん一人一人このミサに共に祈ってくださってありがとうございます。主は皆さんと共に全能の神父と子と聖霊の祝福が皆さんの上に豊かにありますように。感謝の祭儀を終わります。行きますよ。主の庭のうちに神に感謝。